はいどうもクラウドです。今回はマリオカート8デラックスの実況プレイやっていきたいと思います。最近ね、実況者のおかげとも ありましてね、このカスタムが流行ってるということでね、メタルマリオ、ネコクラシカル、ローラータイヤあたりがね流行ってるんで、まあそれに便乗してね僕もやっていこうかなっていう感じで、はい、お願いします。ちょっとカラカラ砂漠なんで基本はスターを狙いに行きたいって感じでしょうか。今スターまたはなんだっけ、サンダーですね。そうですね。まあ、ただね普段俺使わないカスタムなんでね、ちょっとそこら辺の関係で下手かもしれませんけど許してください。そうここのダート入れないんで。いや、8デラックスはそもそもそんなことできないからね。いや、きついわ。5位割りか。ちょっと前が出てすぎてんだよな、これ。いや、怖いな。ダメだ。ああ。5位割りにしようなら。前が出すぎてる。いやね、このカスタム本当に最近見るようになってね、こうやってね増えているわけなんですよね。いや嬉しいことですよね。違うカスタムが流行るっていう時代がね。これワンチャン1位いけるぞ。これは2個ではショートカットできないんで、うまいことはね、まあ、こんな感じでいいとして、まあただサンダーが来るか。サンダーうまく回避されたら負けるのと、どのうちアイテムは砕けてたかな。まあうまいこと投げられたら終わるね。耐えたかギリギリ耐えたな。あぶねー。なんとか勝てました。というわけで今回はメタルマリオ、ネゴクラシカル、ローラータイヤ使ってマリオカート8デラックスやっていきます。はい、というわけで、まあ、マリオカード7でね、最近流行りの8デラックスのカスタムやってみましたよっていう感じでした。で、まあね、ありがたいね、視聴者のおかげでね、こんな感じのいい部屋になってるわけですよね。7人もね、こういうカスタムしてくれてありがとうございます、マリオカード7だけにね。そういう人たちがね、まだこのゲームにはいるんだなって思って僕は嬉しいです、はい。まあ気のせいでしょう。まあ、中には変な人はいるということで。これはなぜ前に出たかっていうと、裏からやばいのが来るから。てか、マジで俺ね、タイヤは基本ね、あれしか使わないからさ、デブタイヤしか。もう操作性が全然違いすぎてやばい。ギリギリすぎる。マジで何もできない。まあ、裏の人がこれ、どうしよっかな。交換するか。バックスが狙っていきますわ。うわ、弱い。これできなくない？これは SSMT。なんか軽すぎてできないんだけど。まあ、これはバックスナを狙っていきたいし、わかんないな。マジで軽量使ってないからな。一応これ軽量になると思うんだけどな。ちょっとなんか2スクも怖いからいかないよ。ずらしたけどどうだ。よし。よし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 。いい感じのスナイプできたんじゃないですか。まあ意外と変なところに、やらしいところにバナナ仕掛けてからの緑コーラで、まあそのバナナいい牽制できたんじゃないですか。じゃあ次のレースいきましょう。はい、3レース目はパクスラです。いや、マジでね、このタイヤ全然使ってないから、操作性違いすぎるから、ちょっとそこは許してください。下手ですけどね。ハンドリング良すぎる分、やりにくいんだよな。てか、なんか7人部屋になっちゃいました。これがセブンの呪いです。はい、1人落ちちゃいました。で、ね、また、マジか。てか1人だけそのカスタム有利なんだから頑張って1位取れよ。誰？まあいいや、誰でもいいわ。
こうやってコミュニティ募集すると思うんでね。うわ、これ、でも、そっか。7人になってるから、ボイでもこのアイテム出るか。またね、募集するんでよかったらね、皆さんも、Twitter 通知オンにして、ね、入ってきてください。一応ね、ここの走りも全コース振り返るで、振り返ってね、ある程度走り方は分かってるんですけど、ちょっといか、あからさまに、ちょっと、挙動が違いすぎて、ちょっと無理だ。いや、多分、みんな、今やってる視聴者もね、本当に戸惑いながらやってくれてると思うので、で、こんなね、カスタムに付き合ってくれてありがたいですね。いや、でも、本当に、8デラックスで流行ったよね。俺判定じゃなかったんだ。へえ、俺1位だと思ってたんだ、今。なんかラッキー。さあ、譲ってくれ。いやー、もう一人の人に届かせたいけど無理だな、これは。これは軽減しとった感じか。消えちゃった。これはさすがにもう危機かな、1位は。2位でいいから頑張っていきましょうかね。ここにバナナを置かないと。ただ、ここの水中の入り方は入りやすいね。案外。なんかバグって当たってくれてもいいと思うんですけどね。どうなんですかね。当たらないね。さすがにこれは追いつかないということで。まあ、マックスな警戒ということで。やっぱみんなも多分苦戦してる感じだね。いや、セブンではこのカスタムは、いや、弱いこともないか。普通にローラー使ってるからね。軽量使ってる人からしたら、普通に使えるカスタムなのかもしれないね。はい、ラストでは平方カーニバルです。いや、マジでね、このタイヤ、もう、いつぶりに使ったかわからんくらいね、使ってこなかったから。まあ、こういう動画も、たまには新鮮でありかなと思いますね。ただ、勝てないことはね、許してくださいね。もう、コインだって全然取れない。小さすぎて。ね。てか、メタルマリオ、本当に小さいよね。せこいよね。っていうのを改めて思いましたね。でも、まあたまにはね、こういうのもあっていいんじゃないかな。どうですかね。まあでも本当にメディオやビーダレが最強環境だからな。まあ本当にたまに使うでいいかなと思います。はい、まあ、こういう動画もたまにはあってもいいっていうのを何回俺は言ったんでしょうか。はい、もっとミニターンがたまる感覚を覚えないとダメかな。あんまりわかんないからな。いや、案外たまらないんだよな。これは俺が下手なだけなんだよ。あ、やべ。やばいやばいやばい。それは本当にやばい。このスーパーコノハを早く消費させたって使っちゃった。まあ、というわけでね、猫クラシカル。まあ、ちょっと似てるけど、ちょっと違うんだけどね。メリオネコクラシカル、なんて言うんだろう。呼び名は誰かなんかあるんですかね、今のところ名称的なものが。メリオビーダレ的な感じね。略称的なものがあるかわかんないけど。ね、本当に世界戦でも見るようになったしね。まあ、8デラックスの話なんですけど。まあ、でも、そういう環境も、それはそれで、ね、面白いんじゃないかなと思います。はい。ただ、本当に息を吸うように、ミスった。息を吸うようにダート噛んで、しかもミスるっていうね。むずいわこれ。このボムヘッ強いな。あ、俺にも当たんなかったか。さあ、これバナスナ最後決めて気持ちよく終わるか。まあでもキノコ引いたもん勝ちか。それは負けだ。てか
ダメージっていうか食らってからボム起きたんだけど、なんでなんだろう。いやこれは仕方ないわ。赤さん引いた人が強い。というわけで最後はセブンの呪いということで、最後くらい1位と、最後に1位取った方が絶対気持ちいいのにな、動画的に。まあいいや、はい。まあ総合は1位なんで、それで許してください。はい。というわけでね、ちょっと今回は変わったね、カスタムでマリオカート7をしてみた、そんな動画でした。ありがとうございました。